ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、結界師の主人公の兄、住村正盛について、解説していこうと思うよ。作品のネタバレや結末について触れることもあるから、まだ読んでいないって人は要注意なんだぜ。それじゃ、ゆっくりしていってね。結界師に登場する住村正盛は、主人公、住村義盛の兄貴だよ。ちなみに21歳だよ。義盛が14歳だから、そこそこ歳が離れてるな。7つ違いの兄貴って兄弟っていうか、親父に近い感じあるよね。しかもこの兄貴、結構老けて見えない？まあ髭面に坊主頭は、年上に見られやすいな。作中でもいつも冷静沈着で、落ち着いた大人っぽい印象を持たれてるよ。でも好きなものは、クリームソーダやチョコレートパフェで、かなりの甘党みたいだね。この格好でカフェとかにいたら、そこそこシュールだぜ。術者としてはかなり優秀で、いつもの結界術で動きを止めて、絶界で消し去るっている方法を取るわね。結構デンジャラスな兄貴だぜ。その絶界っていうのは、そもそも何なんだ？絶界というのは、結界術の一種だよ。でも、ポンポン出てくる透明な四角い結界と違って、術者の周りに真っ黒なオーラが現れる感じで、ロックマンエグゼのオーラバリアみたいな見た目だよ。まさにオーラでバリアって感じだな。バリアで敵を消し去るのか？絶界は、ただオーラを出して防御する術じゃないよ。自分以外のものを完全に拒絶して、完全に消滅させてしまう世界を作り出す術なんだ。は？自分以外の存在を全否定して、存在をなかったことにする。義盛の使う深海とは対極な技なんだよ。じゃあ義盛の深海みたいに、究極のご都合ワールドを作り出せるってのか？そういうわけではないよ。ただ森の絶海は拒絶して、消滅させることまでしかできないよ。破壊までしかできない錬成人みたいなもんだよ。攻撃型 AT フィールドみたいなもんか。深海については、義盛の動画で詳しく解説しているよ。じゃあ、義盛の方が正統継承者だし、優秀ってことなんだな。術者としては正盛の方が優秀だね。そうなのか？義盛が使える深海は、確かに公式チート技で、潜在能力も無限の可能性を持ってはいるけど、義盛はまだまだ成長途中だし、空間を修復したりすることもまだできないよ。そういえば時根のばあちゃんは、壊れかけた空間を戻したりしてたな。そんなことが正盛もできるんだ。異界につながる抜け道を作ったり、空間のほころびを直したり、単純な術者として見ると、かなりの上級者だね。その腕を買われて、野領という組織で盗領をやってたりするよ。組織のボスってことか。そうそう。野領というのは、裏界という組織の実行部隊だよ。野領？裏界？新しい名前が出すぎてて、よくわかんなくなってきたぜ。結界師の世界には義盛たちみたいな、異能を持った人たちが一定数いるんだけど、その人たちを統括している組織だよ。自治会みたいなもんか。まあこの辺は長くなるからまた後で解説するよ。とりあえず組織のボスみたいなこともしてるってことか。しかも腕を買われてるなんて、優秀な兄貴だな。そうなんだ。しかも面倒見が良くて仲間思いなんだ。自分の異能や境遇について悩んでいる後輩がいたら、ちょっといろいろあった相手でも、手を差し伸べる優しさも持ってるんだ。だから、部下からの信頼も絶大だよ。優しくて能力も高くて、仲間思いで部下からも慕われて、もう兄貴が主人公でいいと思うぜ。確かに正盛は主人公スペックを、ジャンプの主人公並みに持ってるんだけど、絶対に主人公というか、住村家の当主には絶対なれないんだ。なんでなんだぜ？正統継承者じゃないからだよ。厳密に言うと、正統継承者に現れるはずの法院が、正盛には現れなかったんだ。住村家でも雪村家でも、正統継承者には、四角い法院が浮かんでくるよ。住村家は手のひら、雪村は鎖骨の下あたりで、場所は違うけど必ず法院が浮かび上がってくるよ。雪村家の法院はどうして、あんなところに出てくるんだ？当時中学生だったウプ主は、興奮が抑えられなかった、と言ってたぜ。ウプ主の心情はどうでもいいけど、この法院が浮かばなかったことが、正盛の心に大きな影を落とすことになるよ。優秀で、部下から信頼されて、何が不満だったんだ？住村家の長男なのに、正統継承者の法院が出なかったことに、かなりのコンプレックスを抱いてるよ。義盛より先に生まれて人より優秀なのに、
絶対投手にはなれないんだもんな。だから、吉森にはものすごく複雑な感情を持っていて、一時期は憎んでもいたみたいだね。そりゃそうだよな。そんな吉森にはない。ちょっと影のある部分が、正森の魅力でもあるね。冷静で影のあるナンバー2キャラだな。裏界や野用って何なんだ？さっき話した通り、結界師の世界には、異能を持っている人が一定数いるよ。鬼を操れたり、風を操ったり、体がちょっと違ったりとか。個性みたいなもんか？どっちかっていうと、先祖代々、受け継いできた力っていう印象が強いよ。シャリンガンや白眼みたいなものだよ。そういう特殊な能力を持った人たちをまとめようっていう会が、裏界っていう組織だよ。野用っていうのは？裏界の実行部隊の一つだよ。異能が突然発動してしまった人や、家にいられなくなった人を保護したりしてるよ。そうなの？実行部隊っていうから、アン、とかする集団だと思った。アン、とまではいかないけど、戦闘を任されることもあるよ。戦闘班があるからね。役割が班ごとに分かれていて、戦闘班の他にも、医療班や教育班もあるよ。なんかいろいろするんだな。さっきも言った通り、突然異能が発動して家にいられなくなったとか、正森みたいに、当主になれないから、家族から冷遇されてたとか、そういう社会や家からはみ出してる人を集めてるからね。異能の使い方がわからない。子供には、異能の使い方を教えたりしてるよ。めっちゃいいところじゃん。だからほとんどの隊員は、野用の本部に住んでて、和気あいあいと家族みたいに暮らしてるよ。ここまで聞くと、裏界の中でも結構いい兄貴分に見えるぜ。ちょっとコンプレックスがあるけど面倒見のいい。好青年って感じだな。案外そうでもないよ。え？正森が自分で言ってるけど、正森が優しいのは、仲間だけだよ。そうなの？敵に対しては容赦ないよ。国防楼っていう、あやかしの組織に、部下が、されちゃったことがあるんだけど、尋常じゃないくらいキレてたよ。良くも悪くも吉森みたいな甘さがないから、ある意味、組織のボスとしては適任かもしれないわね。さて、ここまで住村正森について解説してきたけど、どうだったかしら？少年漫画なのに、複雑な兄弟や家柄に翻弄される。ある意味、すごく人間臭いキャラクターだと思ったぜ。結界師は、登場人物の性格や、生い立ちなんかも、すごく書かれていて、ただの少年漫画とは思えないわよね。また読み返したくなってきたんだぜ。それじゃ、今回の動画はここまで。動画が面白かったら、高評価、チャンネル登録などしてくれると嬉しいんだぜ。ご視聴、ありがとうございました。